はい、どうも、こんにちは。イケケンチャンネルです。はい、今回もイケケンの楽天モバイル、楽天アンリミット情報をお伝えしてまいります。いやー、今、ただいま時刻は、2020年4月8日、午後10時40分なんですが、いやー、どうなってんの？ いやー、申し込みのね、ちょっとメール出しましょうか。申し込みの。この楽天モバイルね、正式契約手続きのご案内ってところの、ここの下部の URL よりアクセスし、正式契約手続きをお勧めくださいというところね、ここ。で、今現在アクセス集中により、ページを閲覧しにくい状態になっていますということでね、もしページがうまく表示されないような場合は、しばらく時間を空けてから再度アクセスいただけるようお願いし、いたしますってとこなんですけどね。このリンクの2番目のとこね。ここやってるんだけどね。何回もやってるんだけどね。何これ？ 1 番、2番、3番、4番、5番とかね。要は、申し込みの順番みたいなのあるんですけどね、途中でね、落ちたりね、もう何回もやってるんだけどね、個人情報入れたりとか、いろいろやってるんだけど、また落ちてとかね、で、くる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 なりっぱなしとかね、もうね、もうなんかもうね、僕、それやってる最中にね、あまりにもこう待ちすぎて、待ち時間で、椅子の上でね、寝てました。それぐらい待たされる。で、今、ただいまね、時刻、ね、この10時40分なんだけどね、今日ちょっと諦めようかな、ほんと。なんというか、今、多分、猛烈に集中してると思うんですよ、MNP の方がね。で、まあ、アップルの iPhone 買うときもそうなんだけど、あれ違う、iPhone だったっけ？なんか買うときにそうでしたけど、まあ、ちょっとね、1時とかね、1時半とか2時ぐらいまで行くと、やっとこうね、人が寝てですね、少しずつ収まって、回線パンクじゃないけどね、パンクはしないけど、もう実質パンクみたいな感じでね、その状態でちょっと僕も気持ちが萎えましたね。で、まあそれで1日の差があるのかもしれないけども、ちょっと僕はもういいや。本当はね、もう日にちも出たんですよ。8日に申し込みするとね、10日に着くっていう風になやつ、とこまでも出たんだけどね、もうその後の最後のこのもうワンクリックみたいなやつがどうやってもね、くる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 で、申し込み受付されなくてですね、結局、もうなんかフリーズしたみたいな感じになったので、切ったら切ったで、今度また最初からになってですね、いやー、ほんと大変だね、あっと、なんか、すんごいなんか疲れたわー、ほんと、まあ、疲れるにも程がある。はい。まあ、そんな感じでね、お送りして、参りました。はい。じゃあ、そんな愚痴ばっかり言っててもね、しゃあないから、なんかどうしようかな。皆さんのコメントいきましょうか。じゃあ、ちょっとね、皆さんのコメントちょっといきますね。有益な情報もたくさんありますんでね。じゃあ、ちょっといきたいと思います。今、ちょっとリロードして、いきますよ。まあ、これで多分大丈夫だと思いますけども。はい。じゃあですね、ちょっと見てみますね。はい。じゃあ、NG フォーラムさんね。移行組情報。ああ、そうだった。移行組の方があんまりね、調子良くなさそうなことを、コメントに書いてあったんで、次またね、それちょっと行きましょうかね。まあ、今ちょっと、ざくっと読みますね。移行組の方がですね、午前10時に先行予約案内のメール来ずと。で、そこでメンバーズステーションを開いたら、なんと移行申し込みはこちらのバナー、そこでクリックして内容確認契約と。
そして移行組には楽天メールがキャリアメールとして残るとのことだったのですが、なぜか MNP 契約不備の状態になり、問い合わせてその状態の移行の人が結構いて、MNP 番号を出して再度やってもらっているということでですね。なあ、とのことで、そこから確認まで行って SIM 発送待ち状態です。あ、一応でもそこまで行ったのでね、SIM 発送待ち状態まで行かれたということでおめでとうございます。なんかね、MNP じゃなかった。MNP はまだいいんだけど、移行組の方、ちょっとね、こんな感じですよね。ここから以下読んでいきますけども、他にもね、そういうような方がいらっしゃいました。はい。はい。あ、じゃあそれから、じゃあ次いきますね。またいつもなんとかチャンネルさん。すいません。いつもなんとかチャンネルって言ってごめんなさい。はい。おめでとうございます。SIM カード到着まで2、3日待ちですか？楽しみですね。ってことでありがとうございます。はい、まだ申し込みできていません泣くわこれはい、じゃあ次岡田さんですね。はい、アンリミットSIM4月8日受け取りました。メール便みたいな感じで届きました。SIM と簡単な説明書だけしか入っていません。あ、そんな感じなんですね。簡素な作りですね。はい、おめでとうございます。はい、それから Google ユーザーさんですね。メールが届くのは新規 MNP の順ですかねと。MVNO からの移行の私にはまだメールが来ませんということで。ああ、そうなんですね。これどうなんですかね。移行組の方ね。これがまたさっきの、先ほどのその、移行組っていうのは、ちょっとこれ違う移行組ですけどね。移行組にも2つあるんじゃないかなと。無料サポータープログラムの方の移行ってやつと、あと、MVNO からの移行組ってやつあるんでね、もうちょっとね、もしかしたらメンバーズステーションとかそういうね、マイ楽天モバイルとかそういうようなところから何かこうしなくちゃいけないかもしれないですね。はい。ということですね。ああ、結局僕今、この、このメール、ね、ありがとうございます。ちょっと待ってくださいね。これか。はい。これね、今、コメントを拾いながら僕ね、メインのパソコンで、申し込み受付ね、実はやってるんだけど、セッションが切れましたとかって言って、結局ね、受け付けてくれないですね。うわそういうのでね、ちょっと僕気持ちが萎えてきました。はい。じゃあ次、ケンウルシさんかな。はい、楽天モバイルドコモ回線からの切り替えで、申し込んでいるのですが、あ、これ移行組の方ですね。メールが届きませんと。これだけ待たせておいて既存ユーザーをないがしろにするというのはどうなんでしょうねと。これまで楽天経済圏で金を落としまくってきたのですが、最近楽天からひどい仕打ちばかり受けているので楽天から距離を置きたいと思うようになってきました。無料期間が終わったら即切るかもしれませんということで、はい、まだ来ませんねということで、ちょっとね、この既存の方はどうなってんのかっていうのをね、ちょっとまた動画出しましょうかね、この後にね。この、ところでは、もうやりませんけど、メールね、皆さんのコメント拾うだけですけど、ちょっと既存の方が今どうなってんのかなっていうのはありますね。はい。はい、ありがとうございます。はい、それから、K 正臣さんね、お初になりますということでありがとうございます。いつも拝見させていただいております。旧楽天モバイル移行組にも8日以降の連絡となっていましたが、今日一日何も連絡ありませんでした。何か情報ありませんか。うわー、この方もだわ。旧楽天モバイル移行組、なんだこれ。なんか楽天さん、これどうなってんの明日楽天モバイルにちょっと連絡しよっかな。これ僕のことじゃないけどね、楽天モバイルサポーター、ね、サポートセンターに連絡しようかな。これどうなってんのかね。ちょっと気になりますね。皆さんなんかこの街の体制でね、まあ確かに、
あの MNP のね、やつも僕もずっと待ってて、まあ一応ねメールの日付は夕方の6時になってたけど、まあ実質もうちょっとね、6時もうちょっと過ぎぐらいかに来ててですね、もう結局 MNP のね受付とかも結構時間ギリギリだったしね、いやーもう大変でしたねこれね。でしかも今混んでるでしょ。やっぱそういうところの不備じゃないですけどね、やっぱその優先順位どうなんだとかっていうのはありますよね。あのこれの上の方もそうね、上の方おっしゃってたけど、今までね楽天でね既存のやつ使ってるのにね、そういう方ないがしろにしてどうなんだっていうのはちょっとありますね。はいはい、ありがとうございます。はい、じゃあ次、九州大陸さんね、ありがとうございます。20時50分楽天よりメールありということで、おー、ソフトバンクから脱出を試みるも、おー、MNP 受付時間、20時まで残念ということで、うわー、僕に似たような感じだわ。ギリギリに来るからね、このね、楽天さんよ、ちょっとこれ、MNP のことね、ちょっとー、もう、1日遅れるじゃんかよ、というふうにね、まあ、祭りだからね、祭りに乗りたいんですよね、僕らもね。あの九州大陸さんもね、この上のね MNP じゃなくて移行組の方もね、その上にね乗りたいんですよね、祭りにね。今日明日、まあ今週が祭りかなというふうに思うんですけどね、まあ多少1日2日のもう3日4日ぐらい遅れるけど、まあちょっと時間差で、まあ4日ほど今週末ぐらいまで祭りしましょうよと、皆さんでね、このね少し、まあ、悔しいじゃないですけど、ちょっと歯がゆい気持ちを皆さんでね共有して、よーし、うちらにも来たぞっていう感じでまた祭りすればいいじゃないですかというね、そんな感じでいきましょうよと。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ次ね、吉野里愛さんですね、お初です、ということでいつも参考にさせてもらっています、ありがとうございます。さっき届いて挿したら使えるようになったんですけど、リンクアプリの設定ができませんということで、不具合ですかねということでね、ありがとうございます。まずね、何のスマホですかね、まずそれ一つ。でもね、さっき届いて挿したら使えるようになったってことで、まあ SIM フリー端末で、すぐ認識されたということでね、そこは問題はないと思うんだけどね、楽天リンクのアプリがちょっと使いづらいんですかね、どうなんですかね。これまたね、もしね、楽天リンクアプリ、いや、そんなことないよ、簡単だよとかっていう方いらっしゃったらね、コメントまたくださればね、また僕取り上げますんでね、またよろしくお願いします。はい、じゃあ次、ありがとうございます。あ、じゃあ次ね、磯貝さんですね。昨日発送で今日来ましたよ、と。Galaxy S10 は京都から発送でした。あ、なるほど。東京なんとかセンターじゃなくて、Galaxy ね、京都からということですね。あー、いい機種ですね。いいな、Galaxy S10。僕も欲しい。僕も欲しい。Galaxy シリーズね。いやー、いいなー。Galaxy S20 ね、今のやつね、欲しいね。5G 対応のでもなくてもいいからね。Galaxy の最新作欲しいなー。てか、S10 でも十分ですね。うわー、羨ましいなということで、ありがとうございます。はい。それから、陳海速さんですね。はい、おめでとうございますということで、僕が、来たーっていうやつですね。はい、ありがとうございます。はい、ていうか、まだ申し込みできてませんが。わーい、これどうやって申し込みするんだ、これ。申し込みならない。受け付けてくれない。ちょっとさっきからね、クリック何回も押してるんですけどね、ダメですね。まあ、ちょっとこう、日付、4月8日の日付はちょっと諦めムードですね。一応やってますけどね。はい。はい、じゃあありがとうございます。じゃあ次、三つ小屋さんかな。はい、福岡にも楽天エリア出ました。おー、マジっすか。マジっすか。ちょっと待って、これすげー。ちょっと待って、
皆さんこれこのあのこれほら福岡にも楽天エリア出ました。あれですよ、エリアってことですよね。しかも歩いて10分のところ、地獄から天一気に天国になりましたということで、ざっと見て他に広島にも出てますということで、あとこれは当たり前ですが楽天購入のノバライト3で通信できました。おー、ありがとうございます。まあ、楽天でね、購入するノバライト3、あ、確かにね、そりゃ、使えますよねってことで、あ、そういうことか。僕の持ってるノバライト3も、楽天モバイルで購入したやつなんで、まあ、あれは多分普通に使えますね。一応ね、SIM フリー端末になってるはずなんでね。いやー、ということで、ちょっと待ってよ、これまた、福岡にもエリア出てきたということで、ちょっと待ってね。これちょっと出てきてないかな。またね、なかなかすぐにエリアって出てこないとね、反映されないと思いますけど、まあそういうような感じで、こう皆さんからね、まあ、福岡と広島って言ってたからね、で皆さんからこう、そういうことか。うん。そっちの情報の方が、あ、エリア出てるわ。あ、あったあった。あったあった。エリアついてたわ。あ、ちょっと待って。おー、すごい。ちょっと待って。あ、サービスエリア4月7日時点に変わってる。ほら、ほらほら。あ、皆さん、4月7日時点に変わってます。すごい。マジか。着々と変わってます。ほら、福岡県福岡市。ど真ん中の方を来てますね。マジですか。中央区ここら辺ね、来てますんで、皆さんね、福岡の方よろしくお願いしますね。はい、福岡アンパンマン子供ミュージアムモールのほんのちょっと横っていうかね、そんな感じになってますね。はい、もう一つ広島も見てみましょうかね。もうなんかもうごっちゃになってるね、この、この動画ね。なんか僕も、なんか適当になってきた。おー、広島県広島市ど真ん中だ。おー、来てる。マジっすか。はい、こんな感じで広島県立広島なんとか高校。はい、平和記念公園のとこだ。あ、本当ど真ん中のとこですね。はい、来てますよ。はい、どうも、ありがとうございます。情報ありがとうございます。はい、他にもね、どっか、これは広がってるんじゃないの？これね、広がってそうですね。はい、そうか。関東も広がってんのかな？ね、他、ポツポツとまた、ちょっとね、この動画ではちょっとあんま見ないですけど、また僕、ちょっと見てですね、後山は広がってはいないな。うん。またこの動画見てですね、ちょっとまた確認して、動画にしますんでね。またよろしくお願いします。はい、じゃあまたコメントに戻りますけども。はい。あ、もう18分ぐらい行ってたわ。もうちょっとかな。はい、じゃあ、アルチュー親父さんね、MNP の連絡18時に行きました。おー、おめでとうございます。僕と一緒だ。はい、ちゃんと頼めましたかね。僕頼めてないんだけどね。どうですかね、アルチュー親父さんね。はい、じゃあありがとうございます。はい、次鈴木哲也さんですね。はじめましてということでね、東京23区内に住んでいますが、家の中では県外で、パートナーの電波もつかまず、あ、不便ですということで、ああそうなんですね。これはこういう時のね、楽天なんとかっていうやつなのかな。あ、パートナー電波もつかまずってことか。これちょっと厳しいですね。こういうのもあるんですね。多分東京23区内に住んでるってことは県内だと思うんですけどね。あ、家の中だからってことか。家の外だとね、県内かもしれないけど、中入ると電波弱いってことですかね。はい、ありがとうございます。まあ楽天さんにね、こういう方もいるから、ちょっとこの電波のね、強さじゃないけど、もう少しね、密にしてね、電波発信してもらいたいなというのがありますね。はい。うん。あ、これどの道ね、こういうね、ツイッターでね、こんなのありましたね。エリアの中のはずなのに電波来てないよっていうやつが
ツイートでありましたんでね、まあこれがまさしくこんな感じでね、今のところの楽天モバイルの実力がこんな感じですよ。東京23区内に住んでるのにこんな感じだからね、一応こういうところは覚悟しなくちゃいけないですね。特に MNP でね、メイン回線としてやろうとしている方はちょっとここを覚悟しないと、やっぱ少し不具合不都合みたいなものが出てくるかなというふうに思いました。はい、はい、じゃあありがとうございます。はい、じゃあ次 SK さんですね。17時ちょうどに楽天モバイルから連絡来ましたということで、おーおめでとうございます。はい、そしてライスフィールドさんね、1年後の解約祭り防止対策かな。あ、そうですね。うん。これだけ使えるようになるってやつね。そうそう。今のうちにね、人を引き詰めとかないとってことですよね。はい、ありがとうございます。それから、かなでさん。私は MVNO からの移行組なんですが、あ、一緒だ。あ、違う。あ、メンバーズステーション上の移行申し込みサーバーが復旧しません。あ、しかも勝手に MNP 番号発行されて、わけわかりません。あ、さっきどなたか言ってたやつと一緒だ。バグみたいなやつですね。はい、ありがとうございます。あ、なんか今日ね、ほんとバグが多いですね。僕のももう、受け付けてくれないしね、もうどうなってんだって感じですね。まあ、明日なんかなんのかな、ね、復旧するのかなって感じですね。はい、ありがとうございます。はい、それから吉中さんかな、楽天ミニいきなり5000ポイントプレゼント今日ミニ届いたけど盛り下がる多分あれだ、5000ポイントじゃなくて普通の時に普通の時に申し込みした方ですね。こういう方になんか補填しないのかね、楽天モバイルさんね。うん、まあしかしパートナーエリアも使い放題ということで一喜一憂ですなということで、一応わらって書いてあるからね、なんか少しね、最後はちょっとね、これいきなりこううわーってなりながらも最後にウォッシュっていう感じなので、終わり良ければ全て良しじゃないけど、まあ今のところはね、ちょっとこれはこの方は満足されているような感じですね。はい、ありがとうございます。はい、次、はい、みちはりまおさんですね。お世話になっておりますと。大阪市内です。めちゃ早い。対応機種でないのでヒヤヒヤしましたということでね。あ、持ってる機種出てきましたので出費ゼロで済みました。おー、ネットも電話も OK ですということでね。あ、タブレットがファーウェイ。メディアパッド M5、ライト O8 ね。LTE モデルの 64GB バージョンで SIM フリー。これ使えたと。で、あとスマホをね、ファーウェイ P20 ライトもできましたと。で、スマホが最初ダメでしたが、APN を手動で入力したら動きましたということで、ネット情報では電話はダメとのことでしたということでね。はい、こういうような情報も上がってきてますね。P20 ライトのね、名前って楽天モバイルのサイトでは出てきませんでしたけど、使ってみたらこんな感じで、一応使えるということでね。うん、こんな感じですね。電話はダメみたいな感じかな。うん、まあでも本当、情報ありがとうございます。はい。はい、じゃあ次。JP、これはサードマンさんかな。これはね、本日、SIM が19時に到着、グーシムセラーで1円で購入した Moto G7 パワーに、あ、ちょっと前のやつだな、楽天 SIM を入れましたが、設定の SIM は楽天で認識したが、開通×通話×データのアンテナ表示はなし、使えませんでしたってことでね、アコースセンス2を買っとけばよかった申し込み時には品切れでしたってことで、あらー、なるほど、利用するには楽天対応端末が必要かなということでね。はい、ありがとうございます。もしかしたらね、ちょっと僕、調べてないですが、その Moto G7 パワーが、まあどうなのかわかんないけど、その楽天の電波バンド3と、サポーター回線ね、パートナー回線っていうの、の、
KDDI 回線がバンド18とバンド26なんですが、それに対応してなかったのかなというところですね。そういうのがちょっとありますんでね。はい、アコースセンス2だと大丈夫だと思いますけどね。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ次ね、北野スーさん、ちょっと待ってよ、もう25分ぐらいになってる。もうそうそう、これでもうやめるか。はい、北野スーさんですね。はい、ようやく届きましたということで、 P30 ライトにセットしましたが、なかなか電波拾ってくれず、 OPPO Reno A にセットし直すとすぐに電波をつかみました。あら、しかし P30 ライトで運用したいので再度 P30 ライトにセットし直し、何度か再起動してやっと電波をつかみましたと。で、富士 Wi-Fi との運用で神端末の誕生です。サブ利用ですが、ということで。ああ、これ僕が動画作ったやつのそのまんまのやつだね。おめでとうございますと。で、あとここで、有益な情報がありますね。P30 ライトでなかなか拾ってくれなかったけど、再起動。何度か再起動してやっと電波をつかみましたということで、諦めずに再起動を何回か繰り返すと、もしかしたら使えるかもしれないですね。それと、OPPO Reno Aはもう即使えますってことですね。はい。ありがとうございます。はい。ちょっと、じゃあこれでね、長くなっちゃったのでね、まあ、たくさんまだあるんですけど、うわー、ほぼね、こう、なんかこうね、下り 81.5、上り 24.3 とか、こういろいろ情報あるんですが、まあ、次また何かの機会にね、他のコメントを拾うことにしまして、今回は以上にしておきましょうか。ちょっと長すぎた。26分。はい、ということで、じゃ あ今回は以上です。まとめますけど、最初の方にですね、僕はね、申し込み来たってなってるんだけど、未だに申し込めていません。今もクリックしてみますけど、全然反応しません。クリックはできるんですけどね、なんかこのサイトが混雑しすぎて全然ダメな感じですね。はい、他にもちょっとね、移行組の方がちょっとあんまり、なんかシステムエラーじゃないけどあんま良くなさそうですね、というような、今現在ね、そういう流れになっております。はい、ということで今回の動画は以上です。この動画参考になりましたら、よかったらチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。今日は、本日はちょっともうね、今日これで終わりだと思いますけど、また明日ね、楽天モバイル、楽天アンリミットバージョン2の動画バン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 出していきますんで、いろいろね、僕のところにたくさんの情報集まってき、有益な情報がね、集まってきますんで、そういうのを知りたい方は、よかったら、チャンネル登録してですね、またよろしくお願いします。はい。はい、ということで、イケケンでした。ではまた。